はい、どうもサウスブローのサウスブローの時間がやってまいりました。今日は司会進行ちょっと変わりまして、私シンセサイザーの阿部が進行いたします。今日はね、素敵なお客さんがやってきました。もうやってきてると思いますね。それでは紹介しましょう。サウスブローといったらやっぱりこの人、サウスブローベース今川和也さんです。どうぞ。はい、どうもこんばんは。こんばんは。今日は、ゲストにカズさんをお迎えして、ゲストって初めてですね。そうですね。今の心境はどうですか。はい、大変緊張してます。緊張からの、 あのドラムソロからスタートという、とても緊張します。何を話していいか全然分からなくて、俺もこういうとても緊張してます。カズさんはですね、もう結構前からバンドメンバーに入っていただきまして、はい、入れていただき大変ありがとうございます。そうなんですか。俺なんか入れてくれて本当にサウスブローって優しいなって思います。あの涙の謝罪会見が、はい、いつもみんなに迷惑をかけて本当に申し訳ないと思ってます。でもあのカズさんはあの2002年にの冬にね、サウスブローの前のゴーゴーブラザーズから入っていただいて、はい、一度は脱退。あの時は本当申し訳ないと思います。はい、そしてまた戻っていただいて現在に至るということで、今日はよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。それですね、じゃあカズさんはあのベストの出会い、ベストの出会い、何でしょう。天のささやきが聞こえまして、それでベースをやれという声が聞こえまして、それで始めました。それは いつの 何歳の時のお話ですか。自分で話しててだんだんきつくなってきました。嘘です。中学校の頃ですね。ギターじゃなく、あ、ベースなんか面白そうだなって思って、それでやってたんですよ。それで初めて、じゃあ結構ベース歴も長いってことですね。やってない時期も長い。あ、なんですか。そうそう、なるほどですね。それであれですか、あのうちらのバンドに入るまでいろんなバンドをやってきたわけですね。凄まじくいろんなバンドをやってます。今もいろいろやってるっすね。今もサウスブローの他にもね、いろいろやってますね。やってますね。自分で何のバンドをやってるかよくわからないぐらいやってます。あ、そうですか。全然わかんない。でもあのカズさんの出会いはですね、はい、あの一つのインターネットの募集で、あ、そうですね、見事に引っかかってしまいました。悪徳詐欺に引っかかってしまいました。でもあれです、カズさんが入ってこなければ、うん、はい、あのサウスブローももしかしてなかったんじゃないかっていう。こんなに褒めんの。あのキーマンですね。え、何の。サウスブローの あのターニングポイントが。あの悪いキーマンと言われてるような気がするんだけど。でもあの正直あの、あの方向性が定まったと思ったんですね。あ、このバンドでずっとやっていけるみたいな感じで。ごめんなさい、無理やり方向性を定めました。まあオリジナルやるようにもなったのもカズさんが入ったきっかけにもなったわけですね。そういった感じのベース、はい、なんで急にそのキャラ大変恐縮です。キャラ作りしてるんですか。大変恐縮です。あれですか、あのベース、あ、どうぞどうも。佐藤様。おはようございます。私立サウスブロー中学校の皆様は元気に田沢湖ライブを終了し、現在田沢湖温泉で入浴中です。ご安心ください。この提供はサウスブローの提供でお送りしました。ですね、つとむくんがちょっと逃げ出してしまいまして、司会
もうやれないということで逃げ出してしまいました。再開です。再開です。トラブルも無事に、はい、回避しまして、はい、じゃあ再度、はい、まあ、結構ベースね、うん、中学校だから、うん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 、やってるってことだったんですけど、はい、長いっすね。長いね。長いっすね、うん、その長い間で、うん、一番挫折した曲？あ、もの？なるほど、うん、一番挫折したのは、うん、昨日のリハですね。昨日のリハですね。ね、ある営業バンドさんのグループに無理やり入れられて、うん、松田聖子のカバーをしろと言われて。難しいね。とんでもなく難しくて、しい、ね、昨日挫折しました。昨日、この曲やめねっつっちゃった。でもやるんですね。うん、やるんですね。4月にやんなくちゃいけないんで、でもやんなくちゃいけないと決まっているので、それを目標に頑張ります。そうすれば少しはレベルアップできるかなとかって思ってます。うん、あ、うちのベースは、勉強家ですね。え、勉強してないよ。努力家ですね。努力してないよ。違うみたいです。そうです。そうです。で、まあ、昨日も挫折したっていうことなんで、うんうん、まあ、こう、まあ、あ、ダメだっていうのの繰り返しがね、うん、彼を成長させてここまで。お、うん、大して弾けないけどね。あんま褒めてない。いつも、まあ、いろんなフレーズで助けてもらったりしてるんでね。どうしたんだろう、今日俺お金払ったせいかな。今日、この後ラーメンを持ってもらいたいなと思って。あ、ラーメンか。ラーメンを。賄賂はラーメンだったか。まあ、ね、一番長く使ってるベースが、まあ、ジャズベと、うん、そうです。でも確かプレベも、プレベ、うん、その2本が、まあ、もう1本はなんか変なアーティストモデル、うん、もう一本持ってるんですけど、ほぼ使ってないですね。メインがジャズベとプレベのみで、うん、その2本あればだいぶ大体できるかな。俺最初にカズ君見たのは、うん、確かプレベも持ってたはずなんだよ。そう、あの頃ジャズベ調子悪くてプレベ使ってた、まあ、でもジャズベが、なんていうんですかね、このバンドに合うなんて話も、うんうん、そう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 、で、うん、ジャズベに書いてね、うんうん、ベースを始めたばっかり、まあ、もしくはこれから始めようかななんて思ってる人たちに、なんかいいアドバイスがあれば。いいアドバイスですか。良くないんだけど、やっぱりドラムとベースをカチッと合ってないバンドっていうのはノリが乗れないっつうか、あんま乗れないんですよね。こういろんな基本練習するのは当然だけど、その上できっちりドラムの人ときっちり合わせていくっていうのは大事だと思います。ドラムの人によってリズム変わるし、うん、それをよく聞いてやってみてください。バンド全体が変わっていくはずです。確かに、うん、ありがたいお話の一つ目でした。一つ目。俺何個話す。あとね、なんだろうね、あんまり俺即いろんなバンド実際やってるんですよ。多分何個やってるのか分かんねえけど、そういう中で例えば自分よりレベル高い人とやった時とか、これ結構俺は楽しかったですね。わー、やってて綺麗、次までやってこようって練習したりね、うん、してましたよ。そういう自分よりレベル高い人と やるのは非常にレベルアップできると思います。いろんな人とやってみてくださいです。はい。YouTube とかそういう画面で見るよりも、うん、自分の前でね、うんうん、すごいレベルの高い演奏を見ると、うんうん、
ぜひ絶対影響される、ね、プロとかアマチュアとか関係なく、うん、うわこの人すげえって思った人のやつは生で 見た方がいいです。手元をしっかり、うん、音とかね、あと何ベースってすっげえ地味だよね。地味、うん、まあ楽器やり始めとか、うん、バンドやり始めとか、うん、まあそういう頃にはベースってネクてもいいんじゃない？ネクてもいいんじゃねえのって思ったりしたこともあったんだけども、うん、お間違えたね。お間違えたね。うん、そして、うん、ベースって一音半音でも間違えるとアウトだよ。すぐバレる。まあ、ギターなんか間違っても分かんないからね。うん、まあだけど、うん、え？まあ確かにドラムベースは絶対間違っちゃいけないか、うん、間違うけどね俺、うん、間違った時のあの気まずさ、うん、葉っぱじゃないねあのそう、カメラの向こうでドラムがほくそ笑んでますねベースすごいあんまり聞こえてないようでものすごい聞こえてる楽器なんで、うん、そうすぐ分かるんだよ ねすぐ見ちゃうもんね。見ちゃうな、うん、こうあそれでこうライブ中に間違ってこうあやってやって見るわけじゃないですかその時は本当よ、あの俺は一切知らぬふりするんだ。だからこっち間違ったのかなって、うん、今度逆にそれだけはこうって不安になるお前間違ったのかっていうふうにすれば対処は完璧です何の対処だ それでねこっちがいらないね焦りをいらない焦りを覚えてあんたがうどいやつだ、うん、バレた初心者、はい、おすすめのベース、うん、まあメーカーメーカーもしくはまあ、こういうシェイプ形あ、うん、ネックはどうとか、うんやっぱあれやね、ロングスケールのフルスケールですね間違いなく挫折すると思うんですよいや一つ理由あるんですよ。ロングのフルスケールだとあのテンションとかあのバンドでやった時音負けないんですよ。うんでミディアムでやるとちょっとこもりがちというか抜けが悪いっていうのは事実でも指届かないとかちっちゃい方がいいっていうのは例えばそういう人はフェルナンデスとかああいったミディアムスケールとかすごい細くて弾きやすいですよ、うんうん、まあ最初はそれから始めてみるのもそういいかもしれないですね、うんうん、値段もそうですね、うん、やっぱギターと同じで最近のやつは物いいし、うん、セットのやつで十分いいかと思います。本当昔と比べて本当に物がよくなったね。本当に性能いいんだもん、うん、今の何これねえ羨ましい、羨ましいね。エフェクターもいろんなのいっぱいあるしね。あるあるある。なかったからね昔はねえ、うん、今のマルチエフェクターだってすっごい性能いいし、すごいよかったね。うんそうだな。俺最初に買ったベースっていうのは2万円ぐらいのセットベースでアンプ付きのやつ買って、で中学校確か3年ぐらいだったかなの時に今の使ってるジャズベース中古で2万円で買ったんですよ。未だに使ってますよ普通に使ってますよ。いろいろ改造しちゃったけど、だからそのぐらいのまあ新品で買っても5万円ぐらいなんだけど、それでも十分使えます。うんこのぐらいで5万から10万だと一緒か。まあ大体同じなんだな。ね一緒だね、うん。そのぐらいだったら、うん。よしじゃあちょっと BGM を変えてね。はい。次の話題に移りたいと思います。良かった。
ほどベースやっててよかったと思った日ねっていう。今日ほどよかった、うん、いやいつも思うのは、あのいろんなバンドを誘ってもらえるのは非常に嬉しいです、うんうん、これはラッキーな、俺ラッキーなことだと思って、うん、営業バンドもありつつ、うん、この地元でやってるサウスブローとかそういうのもあったり、あとレコーディング来てみないかとか、うんうん、そういうのいろんなとこ誘ってくれるので、それは非常に、うんうん、これ楽しいです、うんうん、まあこうやってるとこういろんな、ね、うん、こういう関係とか、ね、広がっていって、うんうん、じゃあ逆に、うん、もうベースなんてやんねばよかったとかっていう、ああそれは昨日ですね昨日のリハですね。あ、それさっき聞いたな、うん、あのボーカルがね、いや原曲から1音ん違う半音下げでやってきてって言われて、やってきて、あ1音半下げてくれるって言われた時ですね、殺してやろうかと思いました本当ね、本当1音半下げたらね、こう弦が足りないんですよねこれ上で弾いたら、あなんかこう元気良すぎるとか言われて、それ殺すぞってあの俺4弦ベースなんだけどねそうちょっとね楽器の限界を超えちゃうと、ね、そう今川和也くんに、ベースを引き倒してもらいたいと思います、はい、では、安倍エディ、安倍エディ、ベースを持ってきていただけますでしょうか。どうもありがとうございました。じゃあまたねー。じゃあねー。ありがとう。サウスブローでした。ありがとうございます。失敗した。サウスブロー待望のファーストアルバム。タイトル Breezy & Easy。抱きしめられて傷ついて南風スパイラル Girlfriend. True Red.君だけの世界その先に会えるのが遠すぎて長い旅だとしても踏み出す時と気づいた今掴む君だけの世界いつかまた桜並木の下でていても田舎から見つけた光こんな
レンジ。いつも綺麗でいつも優しくていつも輝いて抱きしめてきた想い、もう戻らないけどたくさんの思い出浮かぶ景色は変わらない。変わらない気持ち、アナザーストーリー。現在のメンバーになって初のアルバム、タイトルクリーン&イーズ。収録曲は抱きしめられて傷ついて、南風、スパイラル、ガールフレンド、トゥルーレッド、君だけの世界、いつかまた桜並木の下で迷い続けていても、オレンジ、ボーナストラック、変わらない気持ち、アナザーストーリー。ご購入はサウスブローホームページから1000円で発売中。タイトル、クリーン&イージー。